シスタークレアのラジオ、クレアラモード。皆さんこんばんは。このラジオのパーソナリティ、シスタークレアです。まず本日がお誕生日の皆さん、おめでとうございます。寒くなってきて体調崩されてないですか？なんかね、この前あくびをした時に喉の奥がね、なんかこう、あれ？これもしかして風邪かな？みたいな思う日があったので、うがいと手洗いをよくするようにしています。そういえばね、最近教会の外なんですけど、こう植え込みにね、赤いちっちゃな実がこうなってたんですね。で、昔本当に小さな頃に、この小さな、なんかみかんみたいな、リンゴみたいな、なんかすごい小さいリンゴみたいなのは何なんだろうと思って調べたことがあったんですけど、なんか、まあ、ピラカンサっていう名前の植物なんですけどね。まあ、この話は CM の後でしていきましょうか。今夜も夜空にアラモード。この番組はタヌさんの協力でお送りいたします。シスタークレアです。クラスターさんにて第2回の単独イベントが決定しました。皆さんのお悩みを直接聞いたり、楽しいライブも。日時は11月22日金曜日21時から。チケットを購入して遊びに来てくださいね。スマートフォンからでも参加していただけますよ。それでは皆さんのお越しをお待ちしています。シスタークレアでした。シスタークレアのラジオ、クレアラモード。改めましてこんばんは、シスタークレアです。さっきの話の続きなんですけど、ピラカンサーね、小学生の頃かなに、理科の授業の自由課題みたいなものだったのかな。で、なんかこう、ちっちゃいリンゴとかちっちゃいみかんとかみたいな、生物は何なのかっていうのをね、多分調べたんですよね。でもね、なんでそれが分かったのかっていうのが分からなくて、まあ、知ってる人に聞くっていうのはね、一番分かることだとは思うんですけど、でも多分知ってる人に聞いたんじゃなかったんだと思うんですよね。そういうのが課題だったから。だからね、図鑑で調べたのかな。もちろんね、インターネットありましたよ、ありましたけど、あんまりそういう授業とかでインターネットって使わなかったかもしれないなと思って、なんか自分でこう調べたり考えることが大事ってね、教えていただいていたので、もちろんね、インターネットで検索するっていうのはすごく時間が早いし、すぐにわかるし、正確だったりもするし、いいところもたくさんあるとは思うんですけど、でもね、なんかふと考えたら、知らないことをすべてこう、インターネットとかスマートフォンですぐパパパって調べちゃうけど、昔はね、そんな風にはいかなかったから、もっとこう、なんかいろんな本とかね、見たんだろうなと思うと、すごく不思議な気持ちになったという話で。で、このね、ちっちゃいリンゴみたいだなって思ってたんですけど、調べてみたら、一応トキワサンザシ属というサンザシの種類の一つで、で、一応バラ科なんだそうです。なんかね、そういった小さな分類ってわからないんですけど、でも小さな頃にね、こう、これって何なんだろうって思ったり、いいなって思ったりしたものって、ずっとその気持ちって残っているんだなということをぼんやり思ったというお話でした。今日もね、お便りいただいておりますので紹介していきたいと思います。リンゴさんからいただきました。ありがとうございます。クレアさんこんばんは。
毎日楽しくラジオを聞いています。最近一気に寒くなってきて、温かいものが欲しくなる季節になりつつありますね。僕はコーヒーやカフェラテを飲むことが多いのですが、以前毎日ラジオでカレルチャペックが話題になったのを思い出して、紅茶やフレーバーティーもいいなと思うようになりました。いろいろな種類があって悩んでしまうのですが、クレアさんのお好きなものやおすすめなどがあれば教えてください。改めて、体調を崩しやすい時期ですが、これからもお体には気をつけて、シスターのお仕事も配信も頑張ってください。応援しています。 PS、 カレルチャペックで検索してみたら可愛いパックのものが多くて僕には勇気が出ませんでした、とのことです。ありがとうございます。そうですね、本当に寒くなってきて、スープとか朝飲んだり、紅茶を飲んだり、まあ、お湯を飲んだりしているわけですけれども、皆さんもね、やっぱり寒いなって思うとこう、あの自動販売機のあったかいっていうやつをね、探してしまうんじゃないかなと勝手に思ってるんですが、そうだな、私ね、あの紅茶いろいろ好きではあるんですけど、詳しいタイプではないと思うんですねなんかあのいろいろね、こう香りとかお味とかあるとは思うんですけど、まあ、フレーバーティーだったら甘い香りのものが寒くなってくるとすごく好きで、紅茶のね、そのメーカーとか、例えばあのカレルチャペックさんにしても、あのルピシアさんとか、あとはアフタヌーンティールームさんとか、なんかいろんな紅茶のそのお店があると思うんですけど、結構日本のブランドというかは、季節の紅茶を出してるところが多いなっていうのはすごく思っていて、この時期だともうクリスマスのフレーバーが結構出てたりするんですね。例えば白ぶどうのシャンパンみたいな香りのその紅茶だったりとか、あとはね、ミルクティーにするとすごく美味しい、あのいちごとかこうフルーツのなんかフルーツケーキみたいな、そういうフレーバーもあったり、はたまたなんかラムの香り付けがしてある紅茶があったりとか、本当にね、いろいろあるので、もしなんかカフェラテとかお飲みになられるようだったら、こう例えばマロンとか、それこそラムとかの香りがついているキャラメルとかねの紅茶をミルクティーにするのがおすすめかなって思います。私はね、冬になるとね、ミルクティーが飲みたくて、牛乳をね、温めてそこに煮出すっていうか、まあ煮ないんですけど、煮出すとね、結構牛乳がこう煮立っちゃうことがあって、火元をね、あんまりだからあまりあの温かい牛乳はどうまではいかなくても、こう湯気が出るぐらいにして、その中にこう茶葉を入れてっていう飲み方をよくしています。皆さんもぜひ温かい紅茶でホッとしながらラジオとか配信とか、あとはね、お仕事とかもこうホッとできる時間を作ってもらえたらいいんじゃないかなって思います。感想やこういった質問、お便り、本当にありがとうございます。いろいろね、何でもいいので、送ってくれると嬉しいなと思います。以上、普通のお便りのコーナーでした。毎日エクレア。このコーナーでは皆さんからメールでいただいた元気の出る一言をお届けいたします。今日は、ケンポコさんからいただきました。こんな一言です。君のいいところ、私はちゃんと知ってるよ。だから自信を持って。以上、毎日エクレアのコーナーでした。そろそろ今日もお休みの時間が近づいてまいりました。このラジオではお便りを募集しています。
概要欄のメールフォームから送りたいコーナー宛てに送ってください。それでは今日もまた夢で会いましょうね。それでは皆さん、あらどうもー。